リコちゃん待って、私もすぐ行くから今日はリコちゃんとダイビング、カナンちゃんがよかったらおいでって言ってくれたんだ。カナンちゃんやチカちゃんと一緒だとどこまで潜れるかなってチャレンジするんだけど、リコちゃんと一緒だとちょっと違う感じ。リコちゃんはね、音を探してるんだ。海の音、天気とか温度とか場所とか、いろんな条件で音が変わるのかな。私も海の音はいつも聞いてるけど、リコちゃんには違う音が聞こえてるのかなって思う。ほら、リコちゃんはピアノの才能があるし、感受性も私よりあるのかなって、私の想像だけどね。でも、もしリコちゃんと同じ音が聞こえてるなら嬉しいかなどんな音を聞いてるのかな、本人に聞いてみようっと。